それでは引き続きましてお次は神奈川第19区の深作ヘスス総支部長から熱きメッセージをお届けいたします。どうぞよろしくお願いいたします。溝口駅前ご通行中の皆様こんにちは。こんにちは。国民民主党神奈川県第19区お隣の川崎市宮前区と横浜市都筑区がまたがったこの新しい小選挙区から国政に向けた挑戦をしています国民民主党の深作ヘスです。今玉木代表を横に迎え多くの皆さんが玉木雄一郎は何を話すのかその前にマイクを握る私のプレッシャーを感じてください。皆さんのこの政治への思いここに立ち止まっていただいている皆さんは何かしら私たちの国がこの先どうなっていくのかこの政治がどう変わっていく必要があるのかそこに思いがあるから足を止めていただいたんだと思います。私は愚直にこの国を守る私たちの生活の未来を守っていくそれを実現をするために今挑戦をしています。ありがとうございます。私はこの溝の口のお隣宮前区で育ちました。日頃から青いバスに乗って市バスに乗ってこの溝の口で友人と集いこの地で青春を迎えこの地を自らの国の原風景として生活をしてきました。私がこの国をというとき、この国民をというとき、最も最初に浮かぶのがこの地元の地域の景色なんです。だからこそこの地元から挑戦をすること、そして私はこれまでアメリカの日本国大使館やアメリカの国会にあたる連邦議会で外交政策を担当してきました。今話題になっているカマラ・ハリス民主党の大統領候補予定者、まだ正式には決まっていませんが、このカマラ・ハリスの今ホワイトハウスで働いているスタッフが私の友人でいたり、アメリカの現場を知らなければ日米関係の真の姿は見えてこない。皆さんもご存知の通り私はハーフであります。本日もあの奥で花柄のシャツを着たペルー人の母がビラを配っています。なぜ私がハーフの私がこの日本の未来のために挑戦をしようとしているのか、それはこの国が私たちこの日本が平和で安心をして暮らせる国家であるということ、これが世界の中で当たり前ではないからです。そしてそういった当たり前ではないこの日本の平和や安定を守り続けていきたい、私はその一心で日頃活動をしています。小さな頃からあそこにいる母親に、あなたがこの日本に育つということがいかに恵まれているのか、この日本に生まれるというだけでいかに平和を享受できているのか、あなたはそれを知りながら育ちなさいと言われました。今西岡義隆衆議院候補予定者からもありました。私たちはその言葉を、同じ思いを自分たちの子供や孫に自信を持って言えますか。日本は30年以上給料が下がり続けている。科学技術も過去のものだ。産業の時代だった日本の産業は衰退をし、私たちは一人が一人の高齢者を負担をしなければいけない、そういったことばかりを言われて私も育ってきました。現在39歳、多くの若い人たちも日本は昔はすごかったんだ、経済大国でものづくり大国だったんだ、全て過去形で私たちは学んできました。先進国の中で実質賃金が下がり続けているのはこの日本だけなんです。戦争をしていない国でそれが実現をしていないのはこの日本だけなんです。それは働く私たち一人一人の問題ではなく、その間の経済政策や政治の在り方そのものが問題だったのではないでしょうか。そういったことに声を向け、目を向け、政策を作り前に進めていく、これが政治の役割だと私は思うんです。与党がどうだ、野党がどうだ、あいつらは不正をしている、もちろん不正に対しては間違っていることはそれは明確に指摘をしなければいけない。しかし私たちはこの国を良くするために、相手の政党を叩くために政治活動をしているのではなく、この国の未来をどうになっていくのか、私にとっては外交や安全保障の現場、
国を守るということ、それは軍事や、そして軍事やいわゆる国防の危機、そういったことだけではなく、経済やエネルギー、食料、幅広い観点で私たちが自律的に国家を守っていける、そういった議論をしている政党が今日本にどれだけあるのか、皆さんも思い返してもらいたいんです。先の国会もほとんどの時間が政治と金の問題で時間を費やされました。やはり間違っているものには間違っているというこの姿勢は問題貫かなければいけないけれども、そればかりに時間が割かれている政治から脱却をして、私たちの未来を考える、そしてこの国が抱え続けている30年以上抱き続けている問題に対案を示し解決をしていく、そういった政治を私は実現をしたい。そしてあそこにいる母が言ってくれたように、今3歳になった娘に、あなたはこの国に生まれて本当に良かった、あなたのこの日本は誇らしい国なんだ、この秋に私の家庭にはもう一人子供が増えます、彼らに責任を持って、あなたは素晴らしい国に住んでいるんだ、これを言える社会を作るために私はこの地元から挑戦を続けていきたい。先日アメリカに岸田首相が訪米をしました。帰国をした後、岸田首相が国会の現場で基調報告をしました。その基調報告の3日前、私の携帯電話が鳴りました。玉木雄一郎代表から電話が鳴り、ヘッス、今回の日米首脳会談見たか、総理に質問をするから原稿を書いてくれないか。そう言われて、私は改めて日米首脳会談の内容やその場で行われたさまざまな会議発言を全部読み直し、代表に対してこういったことを質問をしてほしい、私が質問を投げたそのうちの4つを実際に玉木代表から総理に対して質問をしてもらいました。この話をするとヘッスはさすがだね、やっぱり現場を知っているね、褒められることもあるんです。でも私は悔しいんです。なぜ自分の経験や自分の知見を自らの言葉で思いで国会の場で訴えることができないのか。知見があるからこそその熱を持ってこういった質問を国会の場で質問をすることで、私たちの国、この日本を守るためにこの政策を生かしていきたい、その思いで日頃から活動しています。だからこそ本日もこのような場を設けさせていただき、ご通行中の皆さん、ご帰宅中の皆さんにも足を止めていただき、そうか、こういったことを考えている政党があるのか、宮前区や横浜市都筑区には深澤ケスという候補者がいるのか、こういったことを知っていただくだけではなく、西岡義孝、この高津区、中原区から挑戦を予定している、こういった若い力が新しい答えを、今までの選択肢ではなく新しい答えを作り、新しい選択肢を提案をしていく、それを皆さんに知っていただきたく、こういった街頭演説会の場を設けさせていただきました。ぜひ皆様を改めて、私たちの国の課題は何か、そしてそこに真摯に向き合っている政党や候補者は誰なのか、そういったことについて関心を寄せていただきながら、私たち政治家にそれを託すだけではなく、共にそれを解決をしていく、一緒に共に走っていただく仲間を増やしていきたいと思っています。ぜひ今日この場で足を止めていただいた皆さん、写真を撮っていただき拡散をしていただいたり、周りのお友達に国民民主党いいかもしれない、こういったふうに輪を広げていただくことが大きな力になっていきます。それが必ず私たちの国を守り、産業が再び復活をし、給料が上がる経済につながっていく、私はそれを信じてこの政党から、この地域から、地元から挑戦をしています。私の決意を改めて申し上げさせていただき、私からのご挨拶をさせていただきます。ぜひ引き続き深澤ケスとともに皆さんの声をいただきながら走らせていただきたいと思いますので、皆様のご声援たまりますようお願い申し上げまして、ご挨拶をさせていただきます。誠にありがとうございました。